NEC の強みである画像解析や音声認識といった技術をウェブサービスとして提供する AR 画像音声認識クラウドサービスをご紹介します。最近スマートフォンやタブレット端末から業務システムを利用することが増えておりますけれども、今後はそういった端末のカメラ、マイク、あるいはセンサーといったデバイスを有効活用して業務をさらに効率化する、高度化するといったこと、あるいは新しい顧客サービスを提供したい、そういったニーズが増えてくると考えております。そこで、カメラで撮影した写真や、マイクに向かって話した言葉を解析認識する機能を、業務システムに簡単に組み込めるようにするこういったクラウドサービスへの、需要が高まると考えまして、2012年度の商用化に向けて、現在、テストマーケティングを実施しているところです。今日は、このクラウドサービスを利用して構築した、アプリケーションの例として、3つデモをお見せします。1つ目は、住宅展示場での建材コーディネートの例です。例えば、住宅展示場への来場者が、このようなモデルハウスの前でこのドアを別のデザインのドアに、交換するとどんな印象になるのかを知りたかったとします。そこで、来場者がスマートフォンで建物の写真を撮影しますと、こういった写真がクラウドに、送られて、でクラウド側で、ここにドアが映っていることとか、あるいはドアの、画面の中で位置、あるいはオプションとして選べる、ドアの画像を端末に送ってきます。端末側では、そういった、画像を、撮影した写真に重ね合わせて表示をすることで、あたかもそこに異なるドアが、取り付けられているかのように見えますので、イメージがつかみやすくなるといったものでございます。次に、スーパーでの、商品情報検索の例をお見せします。例えばスーパーへ買い物に来られた人が、このような商品について、パッケージに書かれている以上の情報を知りたいと思ったりします。でその時にやはり同様にスマートフォンで、商品の写真を撮影します。すると先ほどと同じようにクラウド側で、画像認識を行って、で今写真の中に写っている商品が何であるかを識別して、でその商品に関する情報を、端末に返します。ここでは例えば、こういったですね、アレルギーに関する情報であるとか、こういったものを今例としてお見せしてますけど、こういった情報を、提供するんですけど、これで買い物をされている方は簡単に、情報入手、商品に関する情報を入手することができるようになります。で最後に、営業日報システムの例をお見せします。お客様を訪問した営業担当者が、会社に戻る間に、スマートフォンで、日報入力するとします。その時に、手間のかかる文字の入力を、音声認識で行うことで作業を簡便化することができます。では実際にやってみましょう。新クライアントに関するソリューションを紹介した。来週金曜日までに見積もりを提出する。このように、先ほど話した言葉が、システム方に入力されるようになります。で以上お見せしたデモは、一例なんですけども、こういったその画像認識あるいは音声認識といった技術を、クラウドサービスがすることで、さまざまな業務やサービスから利用されるようになると考えて我々取り組んでおります。以上になります。